招き猫、商売繁盛。デンデンデデデンデンデデデンデンデデデンデンデン。夜のこれ雰囲気またさあ、イルミネーションっていうか綺麗だね。はあ、入ってるから。はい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 。大丈夫。はーい。ここは恵比寿？恵比寿です。恵比寿の湯。チャラララン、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 ララン、チャラララン。恵比寿そういうイメージじゃないの？うん。なんか色っぽんたん。違うよ。中にローランドみたいな。ローランド。世の中には2種類の男しかいない。それ俺か、俺以外か。かぶってごめんなさい。シュンと、うまくシュンと行けるような。あれでしょ、ゴナーとか、ゴゴク工場とか、そういう神様の商売繁盛。そう。ホルタイヤの人。この辺が疲れちゃうんじゃないかしら。あ、釣り的には肩とかに重要。この辺がちゃんと動いた方がいいんじゃないですか。そうね。結構釣りする人いますよね。あ、結構だって釣り好きな人いるよね。いるよね。じゃあやってよ。わかった。あ、じゃあまずはカタマカタマシ、これはできるね。なるべくくっつくぐらい、なるべくくっつくぐらい。早くね、後ろはつかない、後ろはつかないけど反対側もね。この辺回すだけで結構パパパパしてくるよね。そうそう、あのなんかさ、ちっちゃい肩を痛めてからさ、うん、左右がちぐはぐなんで。おーおーおー、でも動かしていいね。この辺も肩甲骨のあたりもやろうかな。はい、うん、はい、先生、おはようございます。手をパーリュックサライエ、リュックサライエ。これを引き剥がす。遠くに引っ張りっこ、冒険絞りだ。うん、反対も引っ張りっこ、冒険絞りだ。絞りだ。もう一回引っ張り、なんかちょっと私見て、インドみたい。本当だね。ここから手を上げて、手を上げて、腰を2パターンって折って、このシージを、うん、なんか変な外人来た。押してください。はい、押した。グイッていかなくては。剥がすの？腕を。剥がす。剥がすように。お尻じゃないで。お尻じゃないで。になってる。安全第一。お尻を出したく。一等賞。なんかここちょっとぬるめでこのトレーニングしててもずっと入れる。うん。結構熱くなっちゃうけどね、他のことだと。そうそう、結構いいから。ダブルで結構熱くなっちゃうけど、いい感じ、いい感じ。みんなもお風呂とかお風呂上がりだとかでもね、そうね、やるとお家のお風呂サイズだとさ、まあこんぐらいはできるけど、こんぐらいできるね。あのブーンとかはで多分やったら多分ボンってやって痛いじゃん。ではみたいな。あー、ちょっとやめて。え、ちょっ、フィッシング、あ、フィッシング、本当にやめて。